心霊学園3年怪談部副部長皿屋敷亜美です。どすどす、よろしくお願いします。私本名は長谷川亜美といって駆け出しの女優なんです。以前ドラマの撮影現場でとあるおじさんからこんな話を聞かせてもらったんです。幸江さんという女性が仕事で遅くなって終電で帰った時のことです。真っ暗な住宅街を一人で歩いていると、道の先にスーツを着た小太りの男が見えたんです。男は紙を一枚両手で差し出すように持っていて、電柱の下で突っ立ってるんです。幸江さん、怖いなって思いながらも、その男の前を通り過ぎようとした。そしたら、チラシ、受け取ってください。男に話しかけられたんです。うわ、気持ち悪いと思って、急いで家まで走って逃げたんです。やっとの思いで家に着いて、うわ、もうさっきは何だったんだろう。で、ふと、自分の右手を見てみると、ぐしゃぐしゃに折りたたまれた紙を握ってるんです。幸江さん、恐る恐る、その紙の中を見てしまった。そこには、と、おじさんここで話をやめて、私にこう尋ねてきたんです。彼女、今、何してると思いますか？私、え、いや、わかんないですね。彼女ね、今、チラシ配ってるんですよ。長谷川さん、お願いします。このタイミングで、女性のエディさんから声をかけられたんです。私、話が途中になっちゃったけど、まあ、本番終わってからでいいか、と思って、そのまま現場に向かったんです。撮影が終わって、さっき私がいた休憩室に戻ってきてみると、おじさんどこにもいないんです。そんな時間経ってないのに、どこ行ったんだろうって思って、さっき私のことを呼び止めてくださった女性のADさんに、すいません。ここに座ってらっしゃった、スーツを着た男の人見かけませんでした。ちょっとお腹の出た。って言うと、AD さん。長谷川さん、一人でブツブツなんか言ってるだけで、他に誰もいませんでしたよ。そう言われたんです。私、その日家に帰って、ベッドで横になりながら、いろいろ考えていたんです。あのおじさん、何だったんだろうとか。いろいろ考えていたら、いつの間にか寝てしまってたみたいで、ふと気がつくと、深夜の2時を過ぎてたんです。うわ、どうせなら朝まで起きたくなかったな。そう思いながら寝返り打つと、私の部屋にいるんです。女の人が、しかもその人、あの女性のADさんなんです。彼女、両手で何かを差し出して、チラシ受け取ってください。私びっくりして思いっきり布団をかぶったんです。でも、次見た時には、もう、AD さん、どこにもいませんでした。私が自分の部屋で見たの、確
確かにあの女性のエディさんでした。でも、もしかしたら私の見間違いかもしれない。そう思いたかったんですけど、どうしても気になってしまって。後日、撮影ご一緒した方に AD さんについて聞いてみたんです。そしたら、彼女、数年前に、亡くなっていたんです。首吊り自殺だったそうです。彼女の名前、幸江さんでした。AD さん、私に何を渡したかったんでしょうか。以上です。ありがとうございました。この動画が面白いと思ったら、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。バイバーイ。ダスダス。